私のベゼルのオイルキャップエンブレムを取り付けたいと思います。まあ以前のね動画でフロントとリアのエンブレムカスタムしましたけど、ホイールもね RS 仕様にカスタムしちゃえということでこちら購入いたしました。今回はね前回の失敗を踏まえて後期用のねエンブレムシートを購入したので、以前のような失敗はしないことでしょう。バッチリフィットすると思います。でシート見てもらうと分かると思うんですが、これがねエンブレム部分で、この周り、はい、この周りのキャップ部分まで、今回はね不足するカスタムパーツということなんですが、ここはね、うん、やる人やらない人で分かれる部分かもしれないですね。好みの問題になると思います。それではね早速ホイールキャップエンブレムをベゼルに取り付けていきたいと思います。キャップシートを取り付ける位置ですが、ホイールのこの部分になります。まあエンブレムねどこでもいいので好きな順番に、取り付けていただいて、で周りのねホイールキャップ、こちらはお好みになりますかね。はい、まあエンブレムだけ取り付けるっていう人もいいですし、キャップとエンブレム両方取り付けるっていう形でもねどちらでもいいと思います。僕はね両方取り付けたいと思います。それではやってみましょう。いかがでしょうか。 RS モデルはですね標準でも18インチアルミホイールがついているので、他のグレードと比べるとですね迫力と力強さのあるノーマルでもねかっこいいデザインをしていますので、タイヤを変えるよりかはですねこの18インチアルミホイールをアレンジすればコストをかけることなくね、それでいてベゼル RS の SUV らしさはそのままにスポーティーにアレンジできます。うん、もうね言うことなしです。想像通りの仕上がりに満足のカイトでございます。フィッティングもねまあ後期型専用ということで、はい、バッチリついて、もうねこのバッチリフィット感に、これをね僕は求めてた。もうね前回の僕は何だったんでしょうね。前期のエンブレムを無理やりつけてほんとバカですよね。まあサイドはこれでね完成と言っていいでしょうね。はい、そんな感じでベゼルにホイールキャップエンブレムを取り付けてみたでした。僕の動画がね少しでもいいと感じてくれた方はグッドとチャンネル登録をどうぞよろしくお願いいたします。カイトでした。またね。